もしもし、こちらデバリリさんでお間違いないでしょうか？はい、ありがとうございます。担当直入に申し上げますと、あなたのご自宅に怪異が迫っている恐れがあります。デリバリーサイトの注意書きをお読みになられましたか？やはり読んでませんでしたか。ですね、注文時刻は午前2時5分でお間違いありませんね。牛蜜時なんですよ。本来、牛蜜時には注文できないようになっているんですが、偽物の干渉によって稀に注文可能になってしまうので、その時間帯に注文可能だとしても、注文しないようにお願いしているんです。その配達員、同姓同名で、あなたと見た目が同じでしょ名古屋デリバリーからのお願いです。同デリバリーでは時刻は牛蜜時にご注文を一時的に停止させていただいておりますが、稀に注文可能となってしまうことがあります。それは偽物によるゴーストレストランで、牛蜜時の注文可能店舗からのご注文は大変危険です。もしご注文が可能になっていたとしても、注文しないようにお願いします。ご自宅までご注文者様と同姓同名で見た目が一緒の怪異が配達員として訪問する恐れがあります。異常に気づいたらすぐに東京関谷財団にご連絡をお願いします。名古屋デリバリーは東京関谷財団の協力のもと、怪異の発生を抑制するように努めてまいります。ご迷惑をおかけしますがご了承ください。私たちもまだ調査中の偽物でして、なるべく力にはなりますが、もし到着してしまった場合は、はい、画面の通りですけども、施錠をしっかりする、怪異が到着してもドアを開けない、受け取り拒否の旨を伝える、立ち去っても財団職員が来るまでドアを開けない、以上のことをお守りください。まだ調査中の怪異で対処法も分かっておりませんので、必ずしもこの通りにすれば身の安全が確保されるとは限りません。至急、名古屋支部の方から対処専門の職員があなたのご自宅までこれから向かいますので、その点はご安心ください。はい。では、これにて失礼します。また何かありましたら折り返しご連絡ください。当デリバリーの規約上、すでにお支払いいただいた商品を返品いたしかねます。では、落としていただきますね。おととい、今回の犠牲者であるデバリリ氏が名古屋デリバリーで牛蜜時に食品を注文し、偽物が自宅まで訪問しました。名古屋支部対処職員が訪問するまでに襲われ、残念ながら対処には間に合いませんでした。
配達の偽物は今回で7件目です。発見された際には浴槽が沸騰しており、デバリリ氏の遺体は臓器が全て取り除かれ、まるで汁物のような状態でした。配達の偽物はこれまでにも同様の手口で犠牲者の調理を試みており、今回も同じ手口でした。配達の際に偽物の姿が防犯カメラに映るものの、調理した後は一切姿を見せないため、どこからやってきているのか、そしてどこに潜んでいるのか未だ不明です。名古屋市以外の地域では配達の偽物は報告されておらず、名古屋デリバリー自体に問題があるのではないかと引き続き指摘をいただいております。しかし因果関係は不明で、その他デリバリー会社にも同様の事象は発生していません。引き続き名古屋デリバリーと事象解決に向けて対処方法を相談し、これ以上の犠牲者を出さないように努めてまいります。